魂が一つになってまいります。タグマッチ45分一本勝負を行います。青コーナー高山190ポンド石狩太一、石狩オリジナルレスラー、いけガンガンいけ。赤コーナー280ポンド高山義弘、高山行け、190ポンド健太、健太レフリー西永修一、健太くん打ち鳴らせ、今ゴングだ。さあ桃田さん、会場はもうすごいボルテージなんですがね、一言お願いします。そうですね、この熱気すごいですからね。まあ当たり前なんですが、いかに冷静に試合を運べるか、それがポイントになると思いますね。ありがとうございます。掴んだ、鋭いキックです。アキレス腱がために移行します。ローキック、膝へのキックです。膝に照準を絞るのでありましょうか。おたけびを上げます。ストンピングです。引き起こします。ブルース・ゲイジスピン、カウント2つで返してまいります。ここでタッチです。カバーに入ります。ロープに逃れました。抱えた、フロントから投げていった、立たせていく、顔面へのキック、あとデンジャラスなパンチ、エルボーで
よ。グロッキー状況か。標高8000メートル、エベレスト級のジャーマン。ここからは大技を2、3発持っていきたいですよね。来ると気持ちで行くしかないですよね。はい、ニーリングワンチャッチ。あっと、ここで試合を止めた。運命のゴングが打ち鳴らされました。実況席には桃田さんをお呼びしています。さあ、両選手の眼差しご覧になってどうですか。そうですね、この舞台でね、プレッシャーをどうエネルギーに変えていくか、そのあたりが重要だと思うんですけどね。なるほど、すごいプレッシャーをひしひしと感じますからね。掴んだ、いやらしい顔面へのキック。掴みます、キックで返します、蹴りをぶち込みます、腕をフックします、ブレーンバスター高速で投げてまいります。アピールをしてまいります。ガードします、顔面に突き刺さります、抱えます。簡単にはいきません。ブロックします、ローリングしてのキック、ローを打ち込みます、腰を落とします。容赦のないキック攻撃です。組み合います、逆に返します。ここでタッチです。ストンピング、蹴りつけてまいります。掴んだ、させません。腕を回します、ブレインバスターで叩きつけます。相手を挑発してまいります。行くのか、ロープに振った、ローキック、ロックアップ、返してまいります。組みに行きます、ロープに飛ばした、ランニングしたらエルボー、行くのか、逆に振り返した、強烈なだれ式で落としていった。頭打ってるかもしれませんね。キックで返します、膝へのキックです。この辺りの攻撃いかがですか。いい攻めですよ、スタミナを奪うには効果的ですね。あと返します、引き起こします、バックに回ります、スリーパーで締め上げます、ロープにブレイクしました、ロックアップ、フロントのヘッドロックに取ります、ハンマーを打ち込んでいきます、起こします、強烈ジャンピングキック、ブレンバスターに、ブレンバスターで切り返します、ラフ殺法に転じます。おっと、逆に捉えた、切り返し素晴らしいですね。そうですね、一瞬も目が離せないですよね。逆水平、組みに行きます、コーナーに振った、小脇に抱えた、エルボーで切り返す、ここでスイッチ、落とした、ちょっと今カウンターになりましたよ。グロッキー状況か、蹴っていった、あっとキャッチした、
おっと足を決めていった。水平打ち、顔面蹴り上げる、フロントに捉えた。あっ逆にパンチ、顔面へのキック。もう針振り切ってますね。すごい気迫ですよね。もうヒートアップしてますよ。フロントキック、首根っこをつかんだ。あっと逆に蹴っていった。小股に挟んだ、そのまま後ろに落としていった。腕を取ってナルセラック、